んなことってマジで強い。どこに向かってるんだ。エアリスの家だ。5番街スラムにある。マリンはそこなんだな。他に当てはない。いるって言えよ。希望を持たせろよ。いなくてもお前を責めたりしねえ。いやそりゃちっとは文句言うだろうけどよ。ティファ、古代種って知ってるか。聞いたことはあるけど。生命学の本を読めば出てくるぜ。大昔星を開拓したって一族だ。星と語るとかそういうんだろう。それがタークスに狙われていた理由か。我こそ古代種の血を引き締め、この星の正当なる後継者。また守れなかった。お前を強くする。それでいいのか。どうしたの？なんでもない。急ごう。やり過ごそう。あいつら何してやがる。仕事だろうな。マリンのことだけ考えろ今はな。生き延びた人たちはこっちに来るよな。ああ受け入れる準備をしておこう。大切なものは取り戻せたのか。もう手放さないことだ。なんで兵士がうろついてるんだ。見つかったか。ノッカー、屋敷の中を捜索中です。見つかったか。ノッカー、屋敷の中を捜索中です。
まずは6番街の時はかなり大変だったって聞いたけど。ひどいことになったね。こっちに引いたことないよ、砂ぼこりぐらいさ。ジェシーは支柱にいたんだよな。うん、ビックスもね。二人とも怪我で動けなかった。でもウェッジは下にいたよ。そうか。よしよし、怖がらなくていいからな。よしよし、怖がらなくていいからな。あいつら探しに行かないと。え？俺が探してやらねえと。うん、クラウド、後で付き合え。ああ。すごい地響きだったな。もう5番街だよな。早くマリンに合わせろよ。ああ、スラムの外れだ。もう少し。もっと早足、全速力。あんたに合わせてる。親しきになったスラムはどうなったの？緊急入場。もう安心できる場所なんて。先ほどどこにも7番街の。あの家だ。マリン、マリン。マリンは、マリンはどこにいる。バレット。すまねえ、俺はバレット、マリンの父親だ。マリンはおかっぱ頭で、天使みたい可愛らしい顔をしてる。服はピンク。今日はピンク。2階で眠ってるよ。眠ってるからね。私たちも行こう。顔見て安心したいな。騒いで起こすんじゃないよ。あんたたちも2階へ行っておやり。マリン、よかった、無事で。エアリスは神羅に行ったよ。すまない。私です。知り合ったばかりなのにとてもよくしてくれて、だから甘えてしまいました。
あんたらのせいじゃない。遅かれ早かれこうなる運命だったのさ。古代種だからだな。あの子から聞いたのかい？よほど信頼されてたんだね。そう、エアリスは古代種、古代種の生き残りらしい。私は違うよ。あの子は実の娘じゃないんだ。15年前のことだ。夫は最前線に配属された兵士だった。休暇で帰るという手紙を受け取って、約束の日駅まで迎えに行ったんだ。あの人は帰ってこなかった。何か良くないことがあったのだろうか。いや、休暇が取り消しになっただけかもしれない。祈るように毎日迎えに行ったよ。そこであの子と会ったのさ。ウォールマーケットから逃げてきたのか、それともプレートにいられなくなったのか、たまに見かける光景だった。エアリスを安全なところへ、そう言い残して彼女は死んだ。夫は帰らず、私も寂しかった。だからエアリスを連れて帰ることにしたんだ。私たちはすぐに仲良くなる子でね。いろいろ話してくれたよ。どこかの施設から母親と逃げ出したこと、お母さんは星に帰っただけだから寂しくなんかないってこと。星に帰った、生命学の考え方だ。私には意味がわからなかった。夜空の星かって聞いたら、違う、この星だって言われて。まあ不思議な子だったね。お母さん泣かないでね。ちょっとよ、心だけお母さんに会いに来たけど、でもやっぱり星に帰ってしまったの。私は信じなかった。でもそれから何日かして、夫の戦死を知らせる手紙が届いた。とまあこんな具合でね、いろいろあったけど幸せだった。ところがある日、うん、はーい。いや絶対や。エアリス。君は大切な子供なんだ。古代種の血を引き継いでいる。私はもちろん聞いたよ。古代種って何だってね。古代種は地上の幸福が約束された土地へ我々を導いてくれるのです。言い伝え、何かの比喩、
いろいろな見解があります。しかし我々は文字通りの真実としてそれを信じています。シンラカンパニーはぜひともエアリスの協力を。違うもん、古代史なんかじゃないもん。でもエアリス、時々誰もいないのに声が聞こえることがあるだろ。そんなことない、うん、思い当たることがいろいろあってね。ああ、この男が言っている話は本当なんだろうと思ったよ。居場所を知っているのに誘拐もせずに待つなんてタークスらしくないな。エアリスの自発的な協力が必要なんだとさ。だからシンラに連れて行かれたと言ってもお客として扱ってもらえるはずだ。用が済んだらすぐに返してくれるだろうよ。どうかな。何をしよってんだい。ことを荒立てないでおくれ。エアリスまで失うことになったら私はもう。頼むよクラウド。お母さんの言う通り、用が済めば帰ってくるかもしれない。だからもう少しだけ待ってみない？七番がイスラムに戻らないか。やることいろいろあんだろ。セブンスヘブンも確認しておきて。うん、わかった。無茶はしないでおくれよ。父ちゃん、負けねえからな。七番街スラムのゲート、瓦礫で埋まってたよね。どうやって入る？公園から地下通路へ降りよう。はい、別のルートがある。エアリスから聞いた。さすがこと。プレートが落ちたって本当か？
クラウドさん、やはりご無事でしたね。この状況を乗り越えられるような新たなマテリアを生み出していきましょう。クラウドさん、新たな仮説を思いつきました。クラウドさん、いつもご協力ありがとうございます。また新しいマテリアを開発できましたよ。引き続きバトルレポートのデータ提出をお待ちしています。七番街で事故が起こったんだって。マテリアは災害時にも活躍しますよ。すごい地響きだったな。これって事故じゃない？あそこだ。さっさと抜けちまうぞ。一瞬で終わりだ。楽勝。
き止まりだ。ちっ、あそこを行こう。危険なモンスターはいるが、なんとかなるだろう。走りすぎるなよ。押し切るぞ。ここは攻めていこう。攻めるぞ。一気に叩き込む。狙う。攻めるぞ。どうだ、仕切り直す。いらん。勝てたね。
るから抜けられそうか。いや、モンスターが出るって話だ。確かこっちの道を使えば5番街すらも。
ワイマー、無事だったか。命だけはな。他の奴らは。わからない。すまない。生きててくれてありがとうよ。希望が見えてきたぜ。うん。使った命、無駄にはできないよな。きっと大丈夫さ、きっと。何があるかわからない。備えはしっかりな。気をつけてな。七番街か。おう、忘れ物しまってな。そうか、あんまり物はないが、見てってくれ。頼んだ。